綺麗。
ご飯が炊けたから見てみて。じゃあお前の方。じゃあちょっと待って。あれ鍋つかみそこら辺に落ちてる。あったよ。これ鍋つかみいくよ。はいどうぞ。やっぱりね。ダメじゃん。こっちで炊き直そうかな少し。そうだね。俺そう思ったんだ。こっちは。そうだろう。なんかねこっちね。ちょっと待って火つけてから火つけてから火つけてから。なんかね言っちゃ悪いけど、その方がね弱かったんだもん。やっぱり新しいやつじゃなきゃダメなんだな。蒸らしたからね。蒸らしたからね。あ、ね。いい匂いするじゃん。硬いの？硬いの。お前もっと硬いと思うよ。これ。わあ。こんなこともありもうこれ食べるカレーを。それがキャンプ。それがキャンプ。餅みたいな匂いがする。食べれないわけじゃない。食べれないわけじゃない。今回俺たちどうしたんだろう。あのね、神様があれだよ。天気と引き換えに。天気と引き換えに。天気の。だからほら天気と引き換えに命を削られるみたいに天気と引き換えにご飯の幸せを削られる。はい、ここにあるよ。カレー自分で言って。なんか痛いぐらいなんか硬いんだけど。痛いくらい覚えてる。それ。あ、手も洗ってない。ここで病気になった最あ、いい匂いする。カレーはね。アッパ社長ありがとう。これなんか泊まったらもらえるんでしょ。あ、そう、泊まるともらえるんだって。でも郵便局で売ってた。それでね、再入荷しましたって言ったの。売ってる意味がわからないんだけど。再入荷しました。390円。あ、失敗した。大失敗これでですね、今日は。手拭いた方がいいよ。後でもらおうか。ここに入れて。はい。あ、社長ありがとう。ああ、ちょっとここ。ああ。社長ありがとう。これ福神漬け用。らっきょう用。はい、じゃあ乾杯。はい、乾杯。これだよ。あ、これ。乾杯。はい。あれ。あれ美味しい。てかなんか俺昔のキャンプ思い出した。なんか小学校の時とか、焦げ焦げで、上の方は芯がこうあったり、これほら火が強すぎて、その頃のいい思い出を思い出した。美味しい。これ入れないの？はい。昆布がいっぱい来てたね、本当に。らっきょう。あ、いいんじゃない、もう。これ、両方使えばこれを。あ、開けちゃった。あ、いいや、後で洗うか。なんでお前らっきょうそれで食うから。あれなんか自分、食べ終わっちゃうんだから自分で食べるから。そういうことね、そういうことね。はい、わかりました、わかりました。なんかちゃんと貼るまで結構なんちゃかんと言っても2時間ぐらいかかったね。ごちそうさまでした。そういうことになっちゃいました。
ごいよ、見て見て、これ楽しそう。これちょっとやりたい。大人やっちゃいけないのかな。後でやろうよ。わかんない。さあ上がってください。上がってください。150段ぐらいだったっけ？そう。10段ごとに。なんかここら辺は綺麗な建物なんだね。すごい綺麗だね。あ、
ここ見えるじゃん、富士山。ほら見える見える。うわ、風さすごい。こんなもんかな。どうぞ召し上がれ。じゃあ乾杯で。はい、乾杯で。はい、乾杯。そうだよ。これは上に住んだらダメなんだよ。ストロー使います。完璧？うん、これ完璧。もう強くしてる。オッケー。もうちょっとこっち。これどけるか。寒かった。うん、パリって言っても終わり。あ？なんで？ここに乗っていいの？あ、これです。BGM 欲しいね。そう。本当やっぱり落ち着かないためで。ブシャこれ出てきたらさ、全然チキンじゃなかったの。あれとか。ブラジルからチキンを入れました。出た出た。出ましたよ。出た。生まれてきます。じゃーん。あ、いいじゃん。これビニール。はい。まだこっちに。優しい。あ。これを用事を出さなきゃいかんのだが、もうすぐいいんだろう。ちょっとこれ一瞬だけこう取って用事出すから。です。じゃあ止めることできるしじゃん。いいよ。じゃあ私が押さえてた方がいい？いや、いらない。いらない？うん。これどうでしょう。そしたら、はい、じゃあ塩振りますから周りになびってってください。ティックソルトかけてみます。まず寝かしてください。下の木。はい、どうぞ。はい、横。脇の下。ぐぐぐぐぐ。はい。砂から入れちゃった。こっち止めとかなきゃいけなかったんだね。よし、はい。よし、はい。はい。
はい。足のとこ。鶏の油だからいい。まず焼くね。これを。そっちは。大丈夫です。まずここに入れてください。よし、いくよ。入るかな。入るだろ。こうそうだね、そうだね。お、はい。で、これをこうしてやればいい。やろうか。そうしようね。それでちょっと蓋もしようか。ホイルで。で、俺はもう鳥触ることない。オッケー。じゃあこれで。あとは食べる時まで。オッケー。飼育用の手袋は終わり。これビニール。ビニール。食べる時食べる時。お、いい感じ。オッケー。はい、じゃあこれをどかします。これをどかして。ちょっと待ってください。そう、この超ね、あれなんだよな。風強いね。強いな、これ。そうか。お湯も今、これが限界なんだ。冷たいソーダ割り飲めば。絶対そうだね。それをここに近くに。はい。置いてください。はい。